何が起動する？気合い入ってる。いやさ全部お菓子一緒に車で何でも食べはると思う。スイカや。
る歴史文化の街です。滋賀県には比叡山延暦寺をはじめとした数多くの文化・歴史地帯があります。天智天皇が即位した大津城など、知れば知るほど滋賀県の魅力に気づくことができます。魅力あふれる滋賀の歴史を伝統的な花火で表現します。すごい、表現できてるんだ。メイン重たいじゃん。パパじゃん。誰が2人見てくれてるのあ、二人見てくれてんじゃん。
すごいギャラクシー。YouTube のライブ配信、インスタライブとかもうん。YouTube だからいわゆるインスタとかと同じスーパーカードっていうのがあるから投げ銭とかもできる。でもそれ全部入るわけじゃない。うん、全部入る。何割やろう。4割。3割か4割やったと思うけどな、確か17とかもそうやもん。毎日しなな、見てくれへん。でも考えてる子が好きみたい。に。そうやろ。毎日しななんか応援したらね。2週間ぐらい友達が休んだら、もう見えへんみたいな。あ、そうなんや。だから結構毎日しな離れていく。やる。僕やってる動画もそんなライブ配信向きちゃうしな。釣りって取れなかったら毎日使うよあ、でも YouTube やっててよかったのは知り合い増えたんだよ。仲間めっちゃ増えた。な。そうなんよ。好きやな、趣味。YouTube とかって簡単な文字入れたりとかはやっぱり手間かかる。まあ結局はどこまでやるかやな。もう全然文字とか入れずに上げる人もいるし、そうやな。字幕入れるとめっちゃ時間かかる。やっぱそうなんや。あれはほんましんどい。字幕かかんな。喋ってんのに。これは全部音拾ってくれる。そう、これマイク。これだったら6、7千円ぐらいかな。いわゆる指向性マイクやから向こうに向け裏てよく県が録音する。アメリカ日大通と姉妹提携を結んで今年で55周年。これな、またこれ元々 GoPro 用なの。南東と友好協定をこれのやつ結んでちょっとここだけアタ今年でッチメント、スマホ40挟めるやつ。周年を迎えます。すごい高まそれぞれとの架け橋をワイルドな花火で一回友達とステークトム取るとき300円で買ったらバチーンってあー9発で買いに2000円くらいちゃうかな。あ、ほんまにで、ここでがっちり挟んで、これで固定して。
て2023びわ湖大花火大会もフィナーレへと近づいてまいりました。続いては岩手県母の日湖です。昔から人々の暮らしには欠かせない恵みをもたらしてきたほか、交通の要であり遊び場となっているびわ湖。そんな母の日湖びわ湖を花火で表現します。気がする。楽しいな。
いよいよ最後のプログラム、グランドフィナーレ、夜空に有人の大爆笑を迎えました。日本